皆さんこんにちは、クレアです。今日はこちらのダイソーさんのフラッフィーを使ってスヌードを編んでいこうかなと思います。で、この3色を使って編んでいこうと思ってるんですけれども、この左ですね。こちらチャコールグレーとライトグレー F3 と F2 ですね。こちらが去年私が購入したものになります。でもメートルとかは一緒なんですけれども、ここに20の1って書いてあるので、去年のものになります。アクリル 100% で 50g155 メートルです。はい、こちらを使っていきます。で、去年はね、かぎ針が指定がね、ここに書いてなかったんですけど、今年を見ると、ここに書いてあるんですよね。今年はおすすめの使用針がかぎ針は7号針と書いてあるので、7号針らしいです。はい。去年何で編んでたんかなと思うんですけど、書いてなかったので、好みの糸で、糸の、かぎ針の太さで編んでたんですよね。7号針だったんですねっていうのと、道具ですね、こちらです。ダンスマーカーととじ針とハサミ。で、かぎ針は2本取りで編んでいこうと思うので、10号針 6mm、こちらを使って編んでいこうかなと思います。はい、それでは2本取りで編んでいきます。で、簡単なもう模様編みでずっといこうかなと思っています。で、糸端はちょっと糸処理できるぐらい残してもらおうかな。それぐらい残していただいて、ここから模様編みを編んでいくんですけれども、模様編みが2目で1模様になります。なので2の倍数であればもう何目でも大丈夫なので、2の倍数になるようにしてみてください。で、今回私は28目編んでから模様編みスタートしようかなと思います。はい、鎖を28目編んできました。で、長さを測ってみると、約25センチちょいぐらいですね。長さになっています。で、ここから模様編みをしていきます。はい、それでは1段目鎖を1つ立ち上げて、1、2、2目目ですね。ここの裏山、このポコッと出たところが裏山になるので、ここにかぎ針を入れて、細編みを1目編みます。で、戻ってきて、往復編みで編んでいくんですけど、わからない方は、ダンスマーカーをつけてみてください。で、次からが、こことここの目を2目一度にします。次の目に入れてもらって、裏山に入れて引き出してきます。はい。で、そのまま次の目に入れてもらって引き出してきます。で、3本になっているのをかけて一気に引き抜きます。で、これで2目一度になりました。で、鎖を1つつけます。これの繰り返しです。次の目に入れてもらって引き出す。もう一つ次の目に入れてもらって引き出す。3本を一気に引き抜いて鎖を1つ。はい。で、次の目に入れてもらって引き出して、もう一つ次の目に入れて引き出す。3本を引き抜いて鎖が1つ。こんな感じです。この模様編みで端まで編んでいきます。はい、端のあたりまで編んできました。で、あと1、2、3と3目残っていて、最後1目模様編みを編みます。で、鎖1つ。そうすると最後1目だけ残るんですけど、ここのところが最後細編みだけになります。最初も細編みで始まって、最後も細編みで終わるっていう感じですね。はい、これで1段目終了になります。では次2段目に行きたいと思います。はい、それでは2段目鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、裏は裏でちょっと模様編みを変えようかなと思います。一番最後に編んだ細編みの上の段は今の段ですね。ここ細編みです。で、わからない方はダンスマーカーつけとくと断然わかりやすいので、わからない方はダンスマーカーつけてみてください。で、今度からは細編み鎖、細編み鎖でいこうかなと思います。細編みを編んだので次鎖。鎖のところが前段の鎖ですね、そのまんま。ここ鎖になるので、ちらっとこっちを見ると、ここのところが鎖になります。こっち向けるとここ鎖。なので次編み入れるのはここの大きな穴のところです。わからない方は後ろちょっと見てみてくださいね。こ
こが鎖なので、この大きな穴のところが細編みのスペースになります。次が鎖で、一つここの目を飛ばして、次ですね、大きなところ、ここが細編みで鎖で、この鎖もあんまりちっちゃく編んじゃうとダメなので、気持ち緩めがいいかなと思います。で、鎖のところ飛ばして、次が細編みという感じです。鎖細編みで端までまた編んでいきます。はい、2段目また端の方まで編んできました。で、残り1、2、3と3目残っています。で、今細編みを編み入れたので、次が鎖。鎖のところを飛ばして、最後細編みを編み入れて、また最後のところも1目残っているんですけど、ここがまた細編みになります。1段目も2段目も細編みで始まって細編みで終わるということで、最後2つ細編み入っています。はい。で、次3段目に行きたいと思います。はい。それでは3段目鎖を1つ立ち上げて表を向けます。で、3段目は1段目と同じ模様編みになります。まず最初、細編みから始まって、ダンスマーカーつけておきます。で、その次が2目1度になってたと思うので、2目1度のところが、この細編みを編んでいるところ、ここちょっと足が V であると思うんですけど、ここのところに入れて引き出します。で、次がこの鎖のスペース、ここに入れて引き出して、2目を1度にして鎖を1つつけます。はい。そしたらまたそれの繰り返しです。細編みのところに入れてもらって引き出して、その次がこの鎖のスペース入れて引き出します。で、一気に引き抜いて、また鎖を1つ。で、細編みのところにまた入れて引き出して、次の鎖のところに入れて引き出す。3本を一気に引き抜いて、で、鎖を1つつける。はい、こんな感じです。これでまた端まで編んでいきます。はい、3段目端まで編んできました。で、また残り3目、ここに鎖があります。1、2、3と見えているんですけど、最後、2目1度ですね。ここまだ鎖つけてなかったので、鎖をつけてからまた2目1度で、鎖を1つつけて、最後のところが細編みになります。細編みを編む。はい、これで3段目終了です。では次4段目に行きたいと思います。はい、4段目鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、また同じですね。まず最初に細編みから始まって、単数マーカーをつけておきます。2段目と一緒なので、細編み編んだその次が鎖。はい。で、ここが鎖の部分になるので、次大きな穴。ここのところが細編み。で、鎖。1つ飛ばしたその次。2段目と同じなんで、4段目も大きな穴のところですね。大きな穴って言ったら、ちょっとあれなんですけど、穴が見えているところですね。この大きいところに細編みを編む。あとは鎖っていう感じで覚えてみてください。はい。こんな感じで、これで、模様編み簡単な感じで終了なんですけど、これを何段か進めていくっていう感じですかね。表向けるとこういった感じですね。こんな感じでずーっとお好きな長さになるまで編んでみてください。はい、こんな感じでオフホワイトの糸で48段編んできました。で、長さを測ってみると、約42センチぐらいの長さになってます。で、ここで一旦こっちのオフホワイトの糸は終わりにして、今度ですね、このライトグレーですね。F3 のライトグレー。この色に変えようかなと思います。で、私これ1玉しか持ってないので、1玉の外側と、それから内側ですね。これを2本取りにして編んでいきます。はい、それでは48段目、これ裏から偶数段で編んでって、鎖細編みで編んでるんですけど、その最後の細編みの時、この一抜きの時に色を変えようと思います。引き出してきて、こっちの糸はもう終わりになるんですけれども、今度こっちのライトグレー、これの色で一回引き抜きます。はい。これで糸をチェンジできて、こっちの糸端は糸処理できるぐらいに残しといて、これとこれとね、もうちょっと先にこう結んじゃいます。
ういった感じ。ちょっと軽く結んでおいて、で、オフホワイトの糸を、一緒ぐらいの糸処理できるぐらいの長さにカットしておきます。はい。これも一緒に編みくるんでもいいかなとは思うんですけど、とりあえず後で糸処理、しようかなと思うので、ここで、糸処理できるぐらいにカットしてみてください。で、次はこちらのライトグレーの糸で、では次、模様編みも変えて編んでいこうと思います。はい、それでは鎖を一つ立ち上げて、表を向けます。そしたら、最初のところ、この細編みのところは、中長編みを編もうかなと思います。引っ掛けてきて、前段の細編みのところに入れて引き出します。で、この3本をかけて一気に引き抜きます。で、中長編みの頭にダンスマーカーつけておくと分かりやすいのでつけておきます。はい。つけたら次隣のまた細編みあると思うんですけど、ここに細編みとそれから中長編み、長編みですね。すいません。長編みを編み入れます。で、一つ飛ばして、一つ飛ばすとこの鎖のところですよね。鎖のところを飛ばして、それから次の目、細編みだったところに細編みと長編みを編み入れます。これの繰り返しです。鎖のところを飛ばして細編みの目に細編みと長編み。はい、こんな感じで端まで編んでいきます。はい、ここからずっと編んできました。で、最後2目残っていると思うんですけれども、このダンスマーカーの1個手前は鎖で、これ1個抜かしで編んでるので、一番最後、この目に中長編みを編み入れます。はい、これで糸を変えて1段目終了です。では次2段目に行きたいと思います。はい、それでは鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、前段の中長編みの目にまた同じく中長編みを1目で段数マーカーをつけておきます。で、つけたら次長編みの頭のところに今度は細編みと長編みを編み入れます。これの繰り返しです。で、細編み1つ抜かした次長編みの頭、ここにまた細編みと長編みを1目で、1個抜かしたその次ですよね。細編みはスキップで、長編みの頭だけに細編みと、それからもう1目長編み。これを編み入れるだけです。よいしょ。はい。こんな感じ。これでずっと端まで編んでいきたいと思います。はい。端の方まで編んできました。で、2目残ってるんですけど、ここは細編み。これスキップです。なので一番最後のこのダンスマーカーついている中長編みの頭に一番最後にまた中長編みを編み入れます。はい、これで2段目終了です。では次3段目に行きたいと思います。はい、それでは鎖を1つ立ち上げて表を向けます。この上からはもうずっと一緒です。まず中長編みの頭にもう一つまた同じく中長編みを編み入れて、で、段数マーカーをつけておきます。そしたら、前段でも長編みの頭に細編みと長編みを編み入れてたと思うので、ここもまた長編みの頭に細編みと長編みを編み入れます。で、細編みのところはスキップ。一つスキップして次の長編みの頭に細編みと長編みを編み入れる。という感じです。もうここからずっと一緒なので、前段と全く一緒で、端のところはまた中長編みになるし、その上の段っていうともう偶数段2段目と全く一緒なので、これでちょっとまた数段ですね、上げていこうかなと思います。で、また色を変えて、次、またちょっと違う模様編みをしようかなと思うので、3種類で模様編み終わろうと思ってるんですけど、簡単な模様編みでまたちょっとやっていこうと思います。では、こちらのライトグレー、この色でちょっと数段編んでいこうと思います。はい、ライトグレーの色で模様編みを18段できました。で、長さをこんな感じで測ってみると約20センチぐらいの長さになってます。
で、ここでこちらの色は終わりにして、今度こっちですね、チャコールグレー。この色でまた模様編み、別の模様編みでまた編んでいこうかなと思います。はい、それではここ18段目の一番最後の中長編みなんですけど、中長編みを編む一抜きの時にまた色を変えようと思います。入れてもらって引き出して、この一抜きの時ですね。この時にこっちのチャコールグレーの糸で引き抜きます。はい。これで色を変えれて、もうここも後で糸処理しようかなと思うので、それぐらいの長さを残して、両方と同じ長さのところでカットしておきます。はい。では次、こちらのチャコールグレー。この色で模様編み編んでいきます。はい。それではですね、鎖を一つ立ち上げて、表を向けます。で、ここのところを結んでおきます。ちょっと軽めに結んでおいて、で、ここから模様編みを編んでいきます。で、模様編みはもう簡単な模様編みにしようと思います。まずはですね、かけて前段の中長編みの頭に中長編みをまた編み入れます。で、段数マーカーをつけておいて、この段はずっと中長編みを編んでいこうかなと思います。で、今度は長編みの頭。はい。で、次は細編みの頭。という感じですね。一つの目に対して一つずつ中長編みを端まで編み入れていきます。はい、ここからずっと端まで中長編みを編み入れてきました。では次2段目に行きたいと思います。はい、それでは2段目鎖を1つ立ち上げて裏を向けます。で、ここからなんですけど、上半目1本をずっと取って編んでいくことになります。ちょっと私ね、糸がこれなんか切れてる部分があったんですよ。なので端っこでちょっと長いんですけれども書いちゃいました。はい。で、一つ立ち上げて裏を向けて、この中長編み編んでいるとこっちにもね鎖っぽいのが見えて、まあこっちが本当の鎖になってるんですけど、ここじゃなくってこの本当の鎖のこの上半目、ここを取ってずっと上半目だけ取って中長編みをまた編んでいきます。かけてからこの上半目だけを取ってまず一つの中長編みを編んでから目印に段数マーカーをつけておきます。でまた次の目のこの上半目だけ取って中長編み、次の目も上半目だけ取って中長編みっていう感じで、上半目この1本ですね、これを取って中長編みを端まで編んでいきます。はい、ここからずっと端まで編んできました。そしたらここのところも私ダンスマーカー取っちゃったんですけれども、上半目ここに見えてると思うので、最後のところも上半目1本ここを取って中長編みを編み入れます。はい、これで2段目の終了です。では次3段目に行きたいと思います。はい、それでは鎖を1つ立ち上げて表を向けます。で、そうするとですね、またこっちにも鎖っぽいところが見えてるんですけど、今度はですね、この鎖を見せるがために、本当の鎖、こっち本当の鎖だと思うんですけど、これの上1本、半目を取っていきます。かけてから最後の目はここになるので、ここの上半目を取ってまず中長編みを1目で段数マーカーを目印につけておきます。はい。で、その隣もここの鎖、本当の鎖の見えているところの上半目1本取って中長編みという感じで中長編みを編んでいきます。で、もうここからはもうずっと一緒なんですけれども、とりあえずは端まで編んでいきます。はい。で、今ここまで来てて、もう中長編みで編んじゃうので、結構バーっと早めにここは編んでしまえるかなと思います。で、同じ色のところですよね。これチャコールグレーのところは同じ編み方で。で、ライトグレーのところ、まだこれだけ残っているんですけど、同じ編み方。で、オフホワイトのところも同じようなこの編み方。こっちが表になるんですけど、同じような編み方で編むという感じで、お好きなような感じで編んでいただいたらいいかなと思います。で、最後、こういう感じで、編みましたっていうのをお伝えしようかなと思います。今こんな感じですね。はい。これでちょっと自分のお好きな長さですね。あとお好きな感じで編んでいただけたらなと思います。
はい、それではここのところ、こんな感じで普通にこう輪っかなまんまでしてもいいんですけど、ちょっとボリュームを持たせようと思うと、ここねじった方がいいかなと思うので、ここをこうねじってひっつける感じにしようと思います。今これ1回ねじって、ここで2回ねじって、一番最後でもう3回ねじる。で、ねじって、これをこうやってして合わせる。ハグみたいな感じですよね。で、一度ご自分でこう何か止めてもらって、で、首に巻いてもらって、これ一回こう首にこうポソッとかぶったら、もう一回こうねじってこう首につけることになるんですけれども、それぐらいのなんかボリューム、どれぐらいがいいかなっていうのをねじった感じで見ていただければなと思います。はい。で、これを一回ここをかがって、それからも最後に糸処理をしようかなと思うので、とりあえずはここを今からかがっていこうと思います。はい、それでは糸端ですね。ここのところを今こう編み上がっているところ、ちょっとここのところを鎖一つだけやろうかな。鎖一つだけちょっと編んじゃって、こう抜いちゃいます。抜いてもらって、ちょっとここでキュッと留めておきますね。で、糸端をとじ針に通してかがっていきます。はい、そしたら端の方からかがっていこうと思います。目数的にはもうこれ一緒なので、端っこのここですよね。この鎖の部分とこっちも鎖の部分あると思うので、鎖のところをもう一つずつこうやってして閉じていくだけになるので、一個一個取って、ちょっとね、これ長すぎたのでちょっと短く切った方が良かったんですけど、そのまんまちょっとしてますね。ここを2回ぐらい最初にやっちゃいます。はい、そしたらですね、ちょっとここ短くしてきました。長すぎたので。次はこの鎖と次の鎖ですね。ここのところをこうやって合わせる。で、次の鎖目とその次の鎖目、ここですね。を合わせるという感じで、一つずつ鎖を合わせていって、こうかがっていきます。はい、端の方までかがってこれました。そしたら一番端っこのところだけ、ちょっと2回かぐらいは、これ今2回目しました。ぐらいしとこうかなと思います。結構ね、一番このなんかここら辺とかにもちょっと入れときますね。端っこの端っこに。とりあえずしっかりするようにしていただいたらいいかなと思うので、しました。はい。そしたら、ここの今こうかがったとこですよね。この一回こうなんかくぐらしたところ、今さっき。そこのところにちょっと一回こうやってして、この糸端もね、糸端はちょっと、いいや、後からしようと思うんですけど、くぐらして、で、もう一回、ここのとこにくぐらせて、この、今かがったところですよね。この後ろからやった方がいいと思うんですけど、後ろでも表でもどっちでもいいんですけど、こんなところにこう入れちゃいます。一番しっかりしているとこ、このかがったとこですよね。で、スーッと結構な感じでいって、結構ってこれぐらいなんですけど、で、よいしょ、これを締めます。はい。で、ちょっとこうピュッピュッピュッとしてこうなじませて、これで終了になります。際でカットでスヌード出来上がりました。で、いっぱいこれ糸処理しなきゃいけないところがあると思うので、これも今のこのタイミングで全部しちゃおうと思います。全部ね、中に入れてもらったらいいので、これもね、今ここしたところにまた入れちゃおうと思います。あんまり同じところに入れない方がいいみたいなんですけど、このかがってるところが一番これ、端っこだったらしっかりしてるじゃないですか。よいしょ。ここにちょっとね、入れちゃいますね。
でこれも際でカット。であと他ここですよね、一番最初のつないだところ、これ最後かな、こっちかな、こっちですね。ここのところとかもちょっと1回20ぐらいにこうやってして、白のところとこのグレーのところに分けてしようと思います。別にこれぐるっとしたらあんまり目立たないんですけれども、一応はい、これでここのところができたので、後のところも同じような感じですね。とりあえずここのところを2つ二重に結んでもらって、各色のところにこう結構うじゃうじゃうじゃーっと入れた方がいいかなと私は思うので、編みくるむとね、どうしてもこの端のところからやっぱ出てくるような気がするんですよね。こうやってしてるとここのとこしかピシューっていってないので、なのでちょっと別々にこううじゃうじゃーっといった方がいいかなと思うので、中の方に結構わーっと入れてもらって、ギリギリのところらへんぐらいまでなんでやっていただければいいかなと思います。はい、こんな感じで最後まで仕上げてきました。で、動画の中でどれぐらいの糸の色ですよね、それも何段編んでどれぐらいの順番でやって、長さと幅とこれぐらいありますよっていう感じでお伝えしてると思うんですけれども、それぐらいの長さで幅で、糸の量ですよね。でこういった感じのスヌードが出来上がりました。で私的には結構スヌードって幅とか長さとかってなんかね、ベストなのってやっぱり売ってる既製品とかではって思うのがあると思うんですけど、やっぱり手作りだからかベストな感じに今回はなったんじゃないかなと思います。ちょうどぐらいで、サムネにあれ私つけてるんですけれども、あれもなんかいい感じに、なんて言うんですかね、首にこうスポッとして首の上まで、顎の上まで行く感じなので、すごいあったかくできたんじゃないかなと思います。はい。で模様編みも3種類入れてみて、いろんな感じでここオフホワイトでグレーを出してみたり、でチャコールグレーとホワイトとグレーをちょっと合わせてみたりっていう感じで、自分の顔の前でこういろいろ変えていただけたりとかもできるので、それもいいかなとも思います。私模様編みって1個だけだと結構ちょっと飽きてきたりとかするんですよね。けどこれ3つあるので、いろんな感じで編んでいただいて、そんな飽きもせずに、これとかすごいすぐに終わっちゃうし、オフホワイトとかも結構楽しく編んでいただけるんではないかなと思います。はい、今回は3種類の模様編みで編むスヌード編んでみました。よろしければ編んでみていただけると嬉しいです。はい、今回の動画はいかがだったでしょうか。この動画が良ければ高評価、それからチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。